こんにちは。こんにちは。お久しぶりです。ご無沙汰してますね。今日は、ヒロさん自転車乗って楽しんでくれてるし、オープンしてまだ1年経ってないですよね。経ってない。もうちょっとで。12月でしたっけ？そう12月で。っていうのでちょっと、僕たちもよく遊んでるし、遊んでもらってお店にも来させていただいてるので、ヒロさんのお店に来てちょっとバイクチェックやらお話を聞いていければなっていう感じでございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。自己紹介から。自己紹介。はい。ここはどこですかからお願いします。はい。東京の自由が丘でマーマレードという古着屋をやってます。直井と申します。よろしくお願いします。通称ヒロさん。ヒロさん。ヒロって呼ばれてます。よく一緒に遊んでますけど、最初何でしたっけね。いつでやったっけ。気づいたらミンミンとヒロさんがめっちゃ仲良くなってたイメージ。なんかでもプラクパスをクリントさんが組んで、そうだね。それで代々木公園店の中でマーマレードができた時期に結構みんなが行ってるのを僕ストーリーで見てて、そうだ。なんか古着屋さんで自転車乗っててって人だったら行きたいなって思って、俺ライドの帰りにここ寄ったのが初めて。その時に初対面でした。そうだ。3人ぐらいで来てくれて初めましてみたいななるほど感じで。で、そしたら近い人多くてみたいな感じで仲良くなって、いつもライド行く時は前回行かせてもらったモーニングストアの原田さんとかもよく一緒に行きますけど、原田さんは僕は僕でその原田さんと仲良くなって、でライドを一緒に行きましょうで、で仲良くなってくれて、そうだねって感じですよね。原田さんとヒロさんをつなげたのもミミンつなげたのがいや近いところがなんかこう仲良かったりしたんですよね。そしたらコラボとかもねなんかして、おかげさまでいろいろと原田さんともとっても仲良くなってくれたんですよね。でクリントさんは僕はもっと前からですね。そうだいぶ前からでチャリ組ませてもらう全然前から4年ぐらい前ですかね。4、5年前。そうだね、4、5年前だね。原宿にまだヒロさんがいた時、前職で原宿に勤めてたことがあって、そう近くで髪切ってて、そうおかゆさんっていう動画、そうだね、ちょうどミンミンとミンミンとおかゆさんのとこに行って髪切ってもらうっていう動画を撮ったんですけど、あれミンミンも行ってたんだ。懐かしい。そうあれでも 1、2年前か。そうおかゆさんのとこで髪切ってて、そこの向かいのお店でヒロさんが働いてて、でおかゆさんがなんかかっこいいチャリが止まっててみたいな、で行こうよみたいな感じで髪切った後に2人で行って「こんにちは」みたいな挨拶したのが多分初めて。そうだね。ですよね。そう僕もそうジョーアパ乗ってた時だから、そう結構前かな。それがそうだ、初めましてで。そうですね。でちょいちょいなんかお店来てくれるようになって、でフレームオーダーしてくれて、でお店できて僕も通い始めて、そこからの付き合いって感じ。なるほどです。長いですね。長いですね。今思えば。こちらこそありがとうございます。去年の12月にオープンですよね。そうだね。12月中旬ぐらいにオープンして。なんで自由が丘なんですか？いや、もともとはそれこそ世田谷とかのエリアでやっぱりやりたかったっていうのはあったんですけど、そうだから仕事を前職去年の8月末で辞めて、でまだその時点で物件が決まってなくて、でちょっと世田谷エリアだけじゃなくてちょっと目黒とか目黒区の方もちょっと調べてみようかなと思ったタイミングでここが出てきて、なるほど。それで、ここだと駒沢公園とか多摩川も近いから、自転車絡めてお店やるのは結構いいんじゃないかなみたいな
ことも思って、思ってたんですね。そうちょっとはね、へでもまさかこんなに本当に自転車とこうつながってなんか古着屋やれるとは思ってなかった感じなんですけど、結果的にあんまり自由が丘ってこう古着屋さんもないしメンズの服屋さんもないんだけど、結果ここでやられてよかったかなみたいな感じかな。めちゃくちゃ内装がかっこいいんですけど、はいはいはい、ありがとうございます。なんかご友人と一緒にやられてましたよね。そう知り合いの男の子にそれこそおかゆちゃんの紹介で、そこもつながってるんですね。それでこの内装も無理言ってやっていただいたっていう感じで、この僕が一番注目してもらいたいのは、試着室ね。なかなかないこんなに大きい試着室。確かにね。すごいかっこいい内装のお店ですよね。なんかコンセプトとかはあるんですか？お店の作る上で。そうだね。学生時代にそれこそアメリカに留学してた時期があって、なんかワシントン州のスポーカンっていう街だったんだけど、なんか雰囲気的にはそこにちょっと近いようなテイストっていうか、そうでなんかやってもらってるかな。なるほど。そうでこの前もそのエリア出身の外国人の友人になんかもうそれ伝えずに、お店来てもらったらなんかすごいなんかそこにいるような感じするみたいな言ってもらえて、よかったですね。そうめちゃめちゃよかった。すごい、ちょっと感動したね。じゃあお店はちょっとそんな感じですかね。後でもうちょっとちゃんと見させてもらうとして、自転車そうですね、見させてもらいましょうか。自転車2台乗ってるんで、ちょっと見ていきましょう。お願いします。ヒロさんは自転車を2台持ってるんですけど、最初に手に入れた方からちょっと話してもらおうかなっていうので、これは何ですか？ソーマのサンマルコスですね。結構激レアなフレームで。そうなのか今？そうなんですよ。しかもダブルトップチューブ。そう背が大きくないと乗れないサイズなんで、結構これ乗ってるなって思った時めっちゃ激アツだったの。でも確かに最初に出会ってる人はなんかこっちのイメージ持たれてるそうですね、人も多いかもしれないですね。どのぐらい前から乗られてるんですかこれ？ちょっと記憶曖昧なんですけど、10年前後乗ってるかなと思います。10年だ。どうやって初めてじゃあブルーラグなんで行こうとか思って、なんでこのフレームを選んだとか？そうですね、もともとその原宿に勤務してた時に、シエスタさんがもともとね原宿にあったん、あって、それで僕もシエスタさん通ってたんだけど、その中で、青木さんがもともとなんだっけサーリー乗ってた時期が、クロスチェック乗ってましたね。それ乗ってた時に、こう自転車の話になって、もうそこでもうその話の中でも自転車かっこいいなみたいな感じで、もう絶対自分でも乗ってやろうみたいな感じになって、ちょっと自転車を買おうっていうマインドに変わったって感じかな。クロスチェック乗ってて、ヒロさんが買うまでに、青木さん結構僕リベンデルのイメージも今あるんですけど、先にリベンデルを乗られたりしてて、って感じなんですかね。それとも普通にブルーラグ行って、このフレームにしようとか、なんかこのフレームになったきっかけ？きっかけね、とりあえず幡ヶ谷店に最初行かせてもらって、櫻井さんにちょっといろいろとご相談してたタイミングだったんだけど、その当時確かジョーアパのダブルトップのシルバーとかがまだ店頭に出てたんですね。でまだ若かったんで、もう見た感じもうすごいもうリベンデル欲しいってなってたんだけど、恥ずかしながらちょっとまだ金銭的にこう
そうなかなか合わないってことを、サプライズさんに相談したら、なんかこういうのあるけどどうみたいな。でそしたらいろいろ聞いたら、ね、リブのボスのグラントさんがデザインとか設計も担当してるみたいなお話だったから、逆になんか激アツだなと思って、これで組むのも面白いなっていうので、このサンマルコスにしたっていう感じかな。じゃあリベンデル的なものが欲しいなっていうあれで、サプライさんが紹介してくれてみたいな。そうやっぱり最初に見た時にもうリベンデルかっこいいってもうその時点で思っちゃったから、それのバイブスが入ってる。そうですね。もうね自転車だから、最初からシングルで組んでるんですか？そう最初からなんかギアードバイクだけど珍しいですね。なんかそこもちょっと変わった感じのバイク乗りたいっていう、要望を出したら、サプライズさんの得意なやつですね。そうそれで職人大栗職人みたいなんかギアードじゃちょっと俺もつまんないなと思って、ちょっとシングルで街さー乗る感じがいいなって、できるよみたいな感じだったから、ホワイトのハブエキセントリックハブだっけ？そうですね、エキセントリックハブ、それを入れてもらってちょっとシングル化して、こっちは乗ってます。そうですね、ちょっとクリアランスも細いから、そうシングルにしても多分快適に乗れるフレームなんで、すごい結構乗り味いいからリベンデルのモデルよりも若干詰まっている。そうだね、普通に速そう。ここもね結構熱いポイントだよね。これがね今俺気づいたんですけど、確かにそうだ、確かにね、そこに書いてあるね。めっちゃかっこいい。グラントさんが設計に携わってるっていうところで、割と今逆に探してる人もいるんじゃないかなぐらいの感じ。いやファーストバイクに決めてよかったですよ。そうですね。サプライズさんに感謝ですね。感謝だね、本当にありがとうございます。でこれ 10年前ぐらいに購入して、ずっと1台でこれ乗ってたけど、もう1台欲しいってなっちゃったんですよね。なっちゃったね。なっちゃって増車しました。こちらは何ですか？こちらはリベンデルのプラティパスですね。めちゃくちゃでかいです。もう僕のクリント君があばら骨ぐらいにサドルがこれ組んだ後の思想が大変なやつ。そうね、なんか思想の時あったけど前にこう立ちこぎしてる感じで乗ってたよ。ここがまたぎが低いからすごい助かりました。サドルに座って思想できないってずっとこの辺でこうやって走ってた。これはクリントさんが去年ですか？これがそうですね、去年かな、去年でしたっけ？一昨年かな。もうちょっとで2年かなっていう感じかな。もうそんなに経つのか。意外としていただきましたね。なんでプラッティにしたんでしたっけ？あれなんでだったっけな。でもそこも多分、青木さんの影響を若干受けてるかも。プラスもともとがホリゾンタルのスタイルだったから、なんかステップスルーにちょっと憧れてると、プラスなんか山も行きたいなとか、ちょっとなんか未舗走路も走りたいな、でもちょっと速いのがいいなっていう気持ちがあったから、多分この子にしたっていうのが一番あるかもしれない。確かにサンマルコスでできないちょっと走り方みたいなのが多分プラッティにはできるし、なおかつちょっと舗装路も走りやすいっていうことで、多分ぴったりあったんじゃないかなっていう感じはしますかね。僕はもう出会った時こっちに乗ってる人っていう確かにそうだね。そうですよね。でめっちゃ乗ってるじゃないですか。毎日めっちゃ乗ってますね。スキー600キロとか800キロとか乗っちゃうんですよね。そうね。普通にしてるだけで。普通に1ヶ月だとそうね、だいたい600キロ800キロ本当に乗ってるかもしれない。通勤が距離が結構遠いじゃないですか。全然快適に乗れてますか？1時間ぐらいかかるんですか？そう、1時間ぐらいだからだいたい往復で38キロとかすごいっすねは乗ってるけど全然
やっぱ苦にならないし、うん楽だね。通勤はだいぶスピードも出るしね。最初組んだ時ははいはい結構スイープバーな感じだったけど、なんか今割とストレートっぽい。あれこれがついてたんじゃなかった？違う。あ、そうっす。あ、そうか。これがついてましたね。それがついてて、こっちがもうちょいね。でやっぱりなんか街乗りだと確かにスイープしてる方がすごいなんか乗り心地は良かったんだけど、それこそ本当になんかお店始めてこういろんな出会いあってこういろいろライドとか行くような山とか行くようになって、上り坂で結構きついなっていう思いがそうそう、ちょっと出てきて、でプラスなんかリベンデルのウィル君とかもこう同じぐらいのサイズで、まさにそうです。フラットな感じで組んでるのもかっこいいなと思ってたのもあって、ちょっとフラットな感じにしたいなっていう気持ちあって、タイヤもなんか最初こんなごつくなかったような気がしますけど、これねでも最初からサンダーバートだった気する。あれそうでしたっけ？そう、これはねなんかね、しかも全然一度もパンクせずに今まで来てる。そうなんですか。そうでもそろそろですね。そろそろちょっと替え時なんで、ちょっと酷使しまくってるんで、ちょっと V ブレーキだったり、そうですね。なんかパーツ決めの時にちょっとなんかやっぱ変なことしたいじゃないけど面白いパーツ入れたいっていうので、ほぼほぼクリント君にお任せであ、そうなんです。そうお任せしてくれて、俺何ハンドルの形とかはでも一緒に相談して決めたような気はするけど、なんかクリント君は本当にこういうラックとかにブラックを持ってきてくれたりとか、本当になんかお願いしてなかったけど、もう本当にこの辺とかに黒入れたりして結構なんかシンプルでかっこよく組んでくれたんで、自由にやらせてもらえてすごい。いつも自由スタイルで僕は。フロントトリプルが結構助かってるんで、ライドにさっきも言ってましたけど、よく行ってて、結構行きましたよね。山っぽいとこも、千葉も行ったし、この前は狭山湖に一緒に行きましたけど、狭山湖の上りで3枚やってよかったって言ってました。いやマジで杉野にしてよかったし、これね結構いいやつですけど悩んだんですよね。そう悩んだ。高いし悩んだけど結果やっぱり今のこう楽しいライドにつながってるから、めっちゃ素敵っす。本当に。千葉の山もこれで走ってるってこと？これで一回行きましたよね。でその時はボスコブルームスついてたから、結構きつくて、それでじゃあこういうのちょっとなんかほぼ無口だったそうね、まだまだちょっとね、最近はちょっとやっと慣れてきたから、楽しいが先行してるけど、最初はやっぱりきっちみたいなのがやっぱ若干脱線しますけど、そのライドの時に世良さんもいたんですよ。もう仲いいですもんね。そう、世良君もね仲良くしてもらってるね。だいぶ付き合いは長いんですよね、実は。出会って、そう、世良君も10年ぐらいかな。だからそんなに長い。いろんなところが勝手に、いろんなところがつながっててっていうのも本当びっくりしてる。すごいな。自転車きっかけでね、またこう世良君とかとも遊ぶようになったから、本当自転車でもう人生がだいぶ変わったぐらい大げさだけどね。いや嬉しい。そんな感じですね。一番気に入ってるポイントと、クリントさんが一番気に入ってるポイント。僕が一番気に入ってるポイント。で確かにね。クリスさんだってお任せ、メカニックでね。まずヒロさんの方から聞きました。ヒロさんの今気に入ってるとこ。せーのじゃなくて大丈夫。大丈夫です。全部気に入ってるんですけど。ありがとうございます。なんとなくこう僕はどっちだろうな。どっちだ、2択なんだ。2択なんだよね。2個いっちゃいましょうよ。俺のも最後発表しますね。じゃあミミンが気に入ってるポイント。まずじゃあ
ブレーキ XT のこれね、これです。取られた。嘘取られたわ。そうやっぱこれをつけてくれたっていうのは結構僕の中で胸熱でしたね。もう今はなき XT です。もう本当別にそんな大して高いパーツでもないんですけど、やっぱなんかね、転がってて一緒にいつか使おう、自分で買おうと思ってたんですけど、タイミングでヒロさんが自転車買ってくれたから、もうぜひつけたいと思ってお譲りいただきありがとうございます。選ばせていただいて、しかもシルバーなのがいいっすよね。前後揃ってるのもいいしね。かっこいい。そう本当にいなたいっていう言葉がすごいそうですね。合う。あんまり確かに頑張りすぎない感じというか、すごく組んでますね。じゃあ3人ともじゃあこれだったっていう。本当に全員これ？本当に俺僕でもチェーンリング、さっきも話出ましたけど、3枚で組んでるっていうのが意外となんかやんないというか。プラティパスってどういう組み方が結構、ポジションとしては割とオールラウンダーな軽快でもあるし、そういうちょっとアクティブな走り方もできるっていうので、2枚で組むのが多いかな。なるほど。どっちかっていうとなんか軽快な方に寄る方が多いっていうか、クレンチスミスとかよりももうちょっとアーバンなところで走るイメージの組み方をしてる車体の方が多い気がするんで、こういうタイヤとかもねあんまり履かせてるイメージない。そうだよね。僕はでもやっぱオフ車が好きなんでもう最初はパンパンの太いタイヤ入れたいっていうので、めっちゃかっこいいですね。多分この太いタイヤから浮気できないかもしれない。最初多分組んだ時はヒロさん街中がもうほんと 9.8 割ぐらいの感じで、だけど僕がこういう太いタイヤ入れたいから無理やりご提案させてもらってそう入れさせてもらったんですけど、今なんか山も遊びに行ったりとかしてくれて、結果このゴツゴツのタイヤとか前3枚のチェーンリングとかがなんか生きてるって今話聞いてすげえ良かったなと思って。酒読みのクリントって感じでね予言してこれつけてたんで。予言してたね。すごいよ。じゃあ次もしなんかやりたいカスタムとかあったら教えてほしいです。確かにやりたいカスタムね。まあでもなんかプラティパスはもうほぼほぼいじらないで、これを維持していくのもありかなってすごい。もともと本当組んでもらった時点でほぼほぼ完成してたと思ってたから、こっちはまあいいかな。まあ強いて言うならハブとかをちょっと変えてみたいっていう気持ちは確かにそうあるけど、それこそサンマルコスの方をいろいろいじってみたい気持ちはある。ドロップハンドルにしたいんですよね。まあそうね。最近ドロッパーをちょっとミンミンにもこの前ワイルドを貸していただいて、そう走ったんだけど、もうドロップの楽しさを知ってしまって、結構良かったですか。それでちょっとまあドロップ系のハンドルとかで、もうちょっとこう速いビュンビュン系にするのもありかなとか。でもまあなんか前トミー君にちょっと提案してもらったんだけど、カーゴフォークとか打ち込んでトミーさんらしいですね。なんか荷物運んだりするのもいいんじゃないみたいなことを言ってくれて、それはそれでありだな。ありですね。どんなものをじゃあ意識して置いているんでしょうか、このお店は。そうね、アイテム構成は基本アメリカ仕入れの商品になってて、やっぱ自分が自転車乗るから、本当にアウトドアとか、ちょっとテック寄りのアイテムとか、本当にベーシックなアイテムが多いかなと思いますね。めっちゃ刺さります。置いてるものがめっちゃ好きです。いつもここに来ればかっこいいものが買えると。ありがとうございます。そうですね。ここは私物なんですよね、一応。そう。ここは私物コーナー。そう、私物コーナー。僕が集めてる。欲しすぎてね、一つ僕がずっとそれを欲しいですって言ったら、この前誕生日でくれたんですよね。そうなの。めっちゃ熱い。そういえばね、そう。そんなことがあったね。それがそこに置いてあったやつ。そこに置いてあったやつ1個ね。ありがとうございます。ちょっと
プレゼントさせてもらったね